輩たちのくしゃみとかのね、なんか切り抜きさ、わざわざ上げてくれてる切り抜き師さんいてさ、これ先輩にさ、ちょっとなんか嫌がられたらちょっとあんまりこう、言えないけどさ、でも確かに可愛いなと思って。そうそうそう。だからきっと助かるんだろうなっていうのをね、最近理解した。そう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 。風の頃マジでパンピーだったんだよ。つよつよパンピー侍なの。わかるでござるか？大体みんなわかると思うけど、ホロックスに入る前は普通に旅してただけだから、そう、侍の仕事しながら、掛け持ちしながらね、旅をしてただけなんでござるよ。いろはちゃんから見て可愛いくしゃみのホロメン誰だった？ラプドンだよ。みんな可愛いけど一番最初に聞いて、くしゃみ可愛いじゃんってなったな、ラプドンのかな。